鉄人、おかわりくん。西武の中村竹也内野手が7日、ロッテ戦に、4番 DH で先発出場。6回の第3打席で2000連発となる5号ソロを放った。通算476本塁打とし、NPB 歴代本塁打数で金本智明に並ぶ10位タイとなった。2点を追う6回。カウント1ボール2ストライクから4球目、ロッテ2番手、国吉の変化球を捉えた。打球はマリンの強風を切り裂くように伸び、レフトスタンドギリギリに突き刺さった。1打席目、2打席目と不甲斐ないバッティングだったので、打ててよかったですと頷いた。6日の同カードで今季初の4番に座ったベテランは4号ソロでロッテの完封を阻止。歴代単独11位の475号に、また1本1本積み重ねていきたいとコメント。4回には史上47人目の通算352塁打も記録。球団生え抜きでは栗山に次ぐ、2人目の大記録達成に、特にないですけど、嬉しいですと振り返っていた。なお、中村は今季5本塁打のうち、3本がロッテ戦となっている。さあ、来い、選手としての3度目のおかわり。ライオンズ弱すぎ。普通にアホだろ。おかわりだけじゃねえか、頑張ってるの。すげえな本当に、山川より絶対すごそう。本当にすごい。乗ってる時の中村派おかわりし放題。400本打ったら、迷宮回でも良くないかな。昨日もそうだけど、西武は中村しか打たん。こんなに打てないチームも珍しい。500号打てますように。よう打つわ。本当にこの選手だけは。村上は500本には届くだろうけど、除けばほぼ最後のバッターでしょう。もうチームは崩壊したし、おかわりくんの記録だけが楽しみ。中村の500本塁打は、球団として絶対案件、最重要事項。おかわりくんの打席が楽しみで野球見てます。さすがおかわりくん、今後もスタメン4番でよろしく。おかわりさん5発目あっぱれですが、5発で打点が8。むごすぎる。監督ではダメだったので忘れてたけど、金本ってすごかったんだな。中村選手の綺麗な放物線描くホームラン好きです。